今回は私のスマートキーボードフォリオ再生計画の途中経過を紹介します。ご存知の通り、スマートキーボードフォリオは M2 iPad Air が発売された時点で販売が終了し、M2 iPad Air はサポート対象外になっています。前回の動画では、再生計画のキックオフとして、フリマサイトで約3000円で購入したスマートキーボードフォリオのコンディションの確認をしながら、傷んでいる部分をどうやって直そうかとか、リメイクの完成イメージについてお話ししました。まだリメイクを始めたばかりですが、初期的な加工をしてみて、リメイクの方向性がほぼ決まりました。今回は途中経過までの作業をお見せしながら、完成イメージについてお話ししたいと思います。これがフリマサイトから約1000円で購入した中古の ESR 製保護ケースです。まず、保護ケースの表面の表皮を剥がします。保護ケースのこの部分にカッターの刃先をほんの少し差し込んで、カバーのベース材に沿って刃先を滑らせていく要領で切れ込みを入れていきます。ベース材は厚みがあって結構硬いものでできています。刃先を深く入れすぎると表皮も切れてしまいます。急がずのんびりと休憩しながら丁寧に作業をします。カッターの切れ味が悪いと仕上がりも良くありません。また、失敗の原因にもなります。カッターの切れ味が悪いときは、ケチらずに刃先をどんどん折って新しい刃で切っていきます。
まずは一面だけ保護ケースの表皮を剥がしてみました。こんな感じになります。試しにこの部分をスマートキーボードフォリオにかぶせてみます。この方法だとリメイク前とイメージはほとんど変わらず、あまり面白くないですね。そのためペンホルダー部分のみを切り離して貼り付けることにしました。さらにカッティングシートで補修部分を隠すとともにアクセントカラーを追加してステッカーでデコる方法に変更します。
切り出したペンホルダー部分を試しにつけてみました。
これがカッティングシートです。何色にしようかかなり迷いました。最終的にアイリッシュグリーンにするかオレンジにするか悩んだ末に試しにオレンジを購入してみました。この大きさで約350円です。ケースの外側全面に貼れるだけの大きさがあります。カッティングシートはヘアドライヤーで温めながら貼れば曲面にも馴染みます。ペンホルダーを接着した部分の上に貼り付ければ補強にもなりますし、接着部を隠すこともできます。カッティングシートを貼らない部分のスレや傷などはお気に入りのステッカーを貼って隠すことにします。2025年はリメイクしたスマートキーボードフォリオを持って旅に行きたい。まずはそんなイメージで焦らずのんびりと進めていこうと思います。このチャンネルでは障害学習はもちろん旅やサイクリングや電子工作やハンドクラフトなど日常の中にある Mac や iPad がある暮らしを取り上げていきます。この動画を見てまた Mac が欲しいなと思った方や自分も iPad を使って何か始めてみたいと思った方はぜひチャンネル登録とエピソードが面白かったとか続きが気になると思った方はぜひ高評価もお願いします。それではまた次回のエピソードでお会いしましょう。